皆さんこんにちは。テレビや雑誌などメディアで多く取り上げられるようになった芸能人の就活ですが、今回は要介護状態、老人ホーム施設入りした有名なスポーツ選手、芸能人についてご紹介していきます。どんなに栄光を飾った芸能人でも、人間である限り年齢には抗えないもの。施設入りした有名人たちを早速見ていきましょう。長嶋茂雄、ミスタージャイアンツと呼ばれた元プロ野球選手の長嶋茂雄さん、1936年生まれで現在87歳です。長嶋茂雄さんが入居した施設はなんと1ヶ月3桁万円なんだとか。豪華な懐石料理などが振る舞われ、月に何度かはプロの演奏家によるクラシックコンサートも開かれるそうです。そのため東京郊外にある高級ホテルのような療養型病院だといいます。長嶋茂雄さんは胆石を患い、都内の大学病院で治療を受けます。その後24時間体制でサービスが受けられる現施設に入院しました。北大路欣也、1943年生まれで現在80歳の俳優の北大路欣也さんですが、71歳になる2015年に6歳年下の妻の幸子さんと夫婦で介護付き有料老人ホームに入居しました。北大路さんにはシニア向け施設入居にあたり特別な思いがあったようです。1999年にジップである俳優の市川右太門氏が亡くなった時に、妻と一緒に千葉県の老人ホームに入居していることが発覚しました。金銭トラブルに巻き込まれた事情もあり、極秘の入居だったようです。ですが北大路欣也夫妻が入居した高級レジデンスさながらのホームでは、専属のシェフが腕を振るうダイニングが併設されているようで、施設ライフを楽しんでいるようです。おすぎとピーコ、ワイドショー全盛時代、辛口コメントで人気を博したおすぎとピーコ、1945年生まれで現在78歳です。弟で映画評論家のおすぎが先に高齢者施設に入ったものの、残されたピーコは認知症気味になり、施設入所前に万引きで逮捕されてしまったようです。おすぎさんの入居している施設は横浜近郊と言われています。ピーコさんの自宅マンションがある横浜に近い高齢者施設を選んだようですね。一世風靡したタレントが高齢者となり犯罪を犯すのは悲しいことですね。坂田敏夫、お笑い芸人である漫才コンビコメリノー1の元メンバーである坂田敏夫さんは1941年生まれで現在82歳です。施設に入所した理由に関しては明らかになっていないのですが、80歳を超えていることから一人での暮らしが困難となったためではないかと考えられます。高齢者施設に入ってそこから舞台に通っているそうです。ただし全ての舞台に立っているということはなく、 ABC テレビの人気番組あっちこっちでっちという番組にはここ数年は欠場されているそうです。つまり仕事をセーブしているようですね。旧友の相田寛平さんの SNS に写真がアップされたことから施設に入っていることが明らかになったのですが、かなり元気そうです。舞台ではボケているのかギャグでやっているのかわからないようで、それがお客さんを笑いの渦へ巻き込んでいくようです。坂田敏夫さん自身もお客さんの笑顔を見れてパーッと元気になるんだとか。素敵な就活の仕方ですよね。アマチマリ、女性歌手として天真爛漫な笑顔で国民的アイドルだったアマチマリさん、1951年生まれで今は71歳です。そんなアマチマリさんは現在川崎市の老人ホームで暮らしています。アマチマリさんが入居している老人ホームは家賃が14万で食費が4万円ほどかかるそうで、これはファンクラブの方が出してるようです。アマチマリさんは現在蓄えがなく、生活費も娘が週に3回2000円ずつ振り込んでると以前話していました。そんなアマチマリさんは過去に死亡しているという声が上がっていたことがあります。その理由はアマチマリさんが現在入居している老人ホームは過去に3人の入居者が次々と転落死した老人ホームの運営会社と同じだったからです。そんなこともありアマチマリさんの生存が心配されたことがありましたが、この老人ホームの運営会社もその後は職員の業務量や監視体制の強化など改善策が図られているので問題ないと思います。もしアマチマリさんに危険があったとしたら、
何かしらニュースになるはずです。有馬稲子、日本の映画黄金期、銀幕のスター女優として人々に夢を与え続けた有馬稲子さん、2007年から横浜にある高級ケア付きマンションで悠々自適の生活を送っていらっしゃるそうです。マンションの中にはフロントやロビーをはじめ大広間、レストラン、温泉ほか様々なクラブもあり、まるでホテルのようだとか。55歳以上の健康な人しか入居できないシニア向け分譲マンションとのことで、420世帯500人くらいが住んでいるそうです。全部で36個くらいのクラブがあるそうで、有馬さんは大好きなモネとご自身の愛称である猫を合わせたモネコガーデンというガーデニングの会を主催。メンバーが集まるのは週1回ほどだそうですが、主催者の有馬さんはその日の前日にお花を買ってきて準備し、みんなと一緒に季節のお花を植えて育てているそうで、とても充実した生活を送られているのだそうです。中村玉緒、数々の映画やドラマに出演する女優兼タレントである中村玉緒さん、1939年生まれで現在84歳です。1953年に本名で松竹作品恵子と雪江にて映画初出演を果たし、デビュー当時は役者としての活躍は芳しくなかったものの、1960年代半ばには脇役として数々のドラマや映画に出演しました。そして1994年には明石家さんま司会のバラエティ番組明石家多国籍軍に出演し、天然ぶりが評判を呼び、その頃から主演ドラマや主演舞台に抜擢されるようになったとのことです。そんな中村玉緒さんも2023年8月に老人ホームに通っていることが判明しました。中村玉緒さんが入居している老人ホームはどこなのでしょうか。結論として、中村玉緒さんが入居しているのはフロンティアの介護という老人ホームであることが判明しました。おしゃれな内装でラウンジもあり、リハビリ専用スタッフが在籍していて、レクリエーションも行われています。本社は名古屋にあり、中村玉緒さんがイメージキャラクターを務めています。 CM 動画などからはおしゃれなラウンジや医療体制が整っていることがわかります。中村玉緒さんが入居しているのは都内北部の閑静な住宅街とのことです。中村玉緒さんはパチンコ好きなことでも知られています。そのため中村玉緒さんの入居する施設はパチンコ屋に近いのではないかとも推測できます。これまでも YouTube などで様々な芸能人とコラボし動画を出していました。つまり中村玉緒さんにとってパチンコは老後の大切な趣味。老人ホーム入居後もストレスがたまらず、趣味に没頭できるようにパチンコ屋に近い施設という可能性も考えられます。都内で展開するフロンティアの介護の中でパチンコ屋までの距離が最も近い施設は足立区にある水神の憩いでした。現在は老人ホームに引きこもってしまうことも多いようですが、今後気持ちが晴れてきた時に趣味に没頭できるようパチンコ屋の近くの施設を選んでいるのかもしれませんね。大山信代、ドラえもんの声優として長年親しまれてきた大山信代さん、1993年生まれで現在90歳です。2015年に認知症が公表された時は大きな話題になりましたよね。その後どのような生活を送っているか心配になられている方も多いのではないでしょうか。大山信代さんも現在老人ホームに入居しています。認知症は進行しているようですが、体調はどんどん良くなっているようで、社交的なためすっかりホームの人気者になっているようです。大山信代さんが入居している老人ホームは公表されていません。ですがご自宅が目黒区にあったため、その近所ではないかと噂されています。目黒区にはヒルモデア駒沢公園、アリア目黒千束、グランダ学芸大学などの老人ホームがあり、いずれにしても介護付き有料老人ホームですが、とても綺麗で快適に過ごせそうなところのようです。大山信代さんは2012年にアルツハイマー型認知症と診断されたそうです。2015年に夫の砂川圭介さんが公表するまでは声優の仕事もこなしていました。夫や夫婦のマネージャー、家政婦が手分けしながら大山信代さんの介護を行っていましたが、2016年に夫の砂川圭介さんが尿管がんに
共倒れにならないよう苦渋の決断で大山信代さんを老人ホームに入居させることにしたそうです。夫の砂川圭介さんは入退院を繰り返しながら仕事もこなし、回復を信じて懸命に治療に取り組んでいました。しかし2017年5月に退院した5日後、自宅で倒れたところをマネージャーが発見し緊急搬送。そのまま2017年7月に亡くなってしまいました。大山信代さんが亡き夫に対面したは最上でした。当時のことを夫婦のマネージャーを約30年勤めた女性が明かしています。信代さんは棺で眠る砂川さんにお父さんと呼びかけていました。でも数分すると棺から離れて出口に向かってスタスタと歩いていってしまったんです。数分前のことを忘れる症状があった大山信代さん、夫が亡くなったことをどこまで理解しているか女性マネージャーにもわからなかったそうです。そのため葬儀では大山信代さんが喪主を務めるはずでしたが、本人の様子を案じて断念したそう。結局通夜告別式は大山信代さん以外の近親者で行われました。大山信代さんは2008年に脳梗塞で一度倒れており、記憶障害が出ていました。その症状と認知症の症状が似ていたため、夫の砂川圭介さんは認知症にすぐ気づけなかったそうです。ドラえもんの声優をしていたことも忘れてしまっているんだそうです。エスパー伊藤、かつて超軟体芸人として活躍したお笑い芸人のエスパー伊藤さんも認知症を発症し、現在老人ホームで暮らしています。1960年生まれで現在62歳なので、他の方に比べるとなかり早い年齢での認知症発病入居という風に感じます。テレビでも大人気だったエスパー伊藤さん、長い間その柔軟な体を生かして小さなカバンに入るなどの芸でお茶の間をにぎわせていました。その芸で股関節を駆使したこともあり、56歳だった2017年にはカバン芸ができないほど右足股関節を痛めてしまいました。右変形性股関節症と診断され、ついには人の補助なしでは立ち上がれない状態にまで悪化。2018年12月に休業を発表しました。長年体を酷使したことにより足や体が不自由になってしまったエスパー伊藤さん、その後ろれつが回らず言語障害も出たため病院で診察を受けたところ、多発性脳梗塞と診断されてしまいます。休業を伝える会見でも、一人では歩くことがままならず支えてもらわなければ椅子にも座れない状況でした。仕事もできない状態で生活保護を受けていることを友人のモノマネタレントビトタケシさんが明かしています。一時は引退説もささやかれましたが、手術をして元気になって戻ってきますと発言していたエスパー伊藤さん、休業し状態が良くなれば戻ってくると誰もが信じていました。ですが股関節の手術後に多発性脳梗塞を発症、お医者さんからは二度とバッグの中には入れません、そう宣告されたといいます。また自力で歩くことも困難になり、部屋の中での生活も一人では難しい状態に。そのため2020年には老人ホームへ入居することになりました。入所時は早く良くなってまた復帰しましょうという感じだったそうですが、今は認知症で半分寝たきり状態、人の手を借りなければ食べられず、会話もはい、いいえぐらいで、本人もほぼわからないようだ。脳梗塞を発症した後老人ホームに入居し、その後認知症になってしまったようです。脳血管性認知症は認知症全体の約 20% を占め、男性の方が多く発症する傾向もあるようですね。エスパー伊藤さんの場合は多くのことが重なって症状が重くなってしまったようです。まだ60代前半という若さなので認知症になるのは早すぎでとても残念ですね。芸能界への復帰を強く望んでいたエスパー伊藤さん、その病状はかなり深刻なようでしたね。いろんな要因が重なり病状が進んでしまったようでした。人は歩けなくなると体が弱ってしまいますし、どんどん筋力も減ってしまいますよね。運動もできない、家族や友人と面会し思うように話すこともできない、隔離された環境の中でどんどん病状が進行していった可能性が高そうです。あまり症状が良くないとはっきりと言われてしまうほど
悪化していると説くことですね。ベスパー伊藤さんの認知症の症状が今後少しでも回復することを切に願うばかりです。長沢淳、司会者タレントの長沢淳さんはシニア向け分譲マンションスマートコミュニティ稲毛で11年間暮らしています。1941年生まれの82歳で現在は一人暮らしをしています。長沢淳さんは1962年から1966年までアイドルグループ3ファンキーズで芸能活動を行っていました。その後はイベント企画会社を経営したり司会業をこなしたりするなど幅広い事業を手掛けていたようです。それから2018年前後までは長沢淳さんはペースを落としながらも仕事を続けていたようです。しかしオフィシャルブログも2018年5月の記事以降は更新されていません。2023年現在芸能界の仕事を行っているかどうかは不明です。1941年生まれで第二次世界大戦中に生まれた長沢淳さん、2023年には82歳になりますので自分の趣味などやりたいことを自由にしているかもしれませんね。2010年にシニアに向けて建てられた千葉市稲毛にあるマンションスマートコミュニティ稲毛、実は長沢淳さんはオープン時にこのマンションに入居し始めていました。もともとオーナーとは親しい間柄でセカンドハウスとして気軽に購入したのだとか。スマートコミュニティ稲毛には住居だけでなく様々な設備が整っているようです。ゴルフの打ちっぱなしや文化的趣味を楽しむサークルにスタジオまであるとのこと。食事もメニューから選べる形式でお酒のボトルキープもできる制度まであるといいます。この施設の中に何から何まで揃っており、生活していても飽きない工夫がされているのですね。部屋の掃除も有料で頼めるそうなので、まるでホテルのように気軽に利用できるそうです。加山雄三、加山雄三さんは1937年生まれで86歳になります。見た目はお若くはつらつとされています。そんな加山さんですが、2019年頃に世田谷区成城の豪邸を手放し都内のケアハウスに入居しています。2020年8月末、当時83歳だった加山さんは誤嚥で救急搬送されました。その時に救急隊員が駆けつけた場所が中央区内の自立型ケアハウスタイプのマンションだったようです。中央区内には複数のケアハウスタイプのマンションがありますが、中でもサンシティ銀座が有力なのではないかと言われています。そもそもなぜケアハウスに転居したのかについては、2019年に脳梗塞を発症したことがきっかけだったようです。サンシティ銀座は地上31階建ての高層マンションです。正式名称はサンシティ銀座イーストで、最寄り駅は大江戸線月島駅から徒歩5分の高立地にあります。近所には隅田川を望む東京らしい景色が広がり、聖路加病院や国立がんセンターなどの医療施設が充実していることが特徴です。サンシティ銀座は高級ケアハウスのようですが、入居金費用や月額費用が気になります。加山さんは奥様と2人で入居されているようですから、費用もかなりお高いでしょうね。加山雄三さんは2022年をもってテレビやコンサートなどの仕事から引退することが発表されました。2019年に世田谷区成城の豪邸から中央区のケアハウスに入居したと言われています。高級ケアハウスとして知られるサンシティ銀座イーストが有力ではないかと言われています。調べてみると入居費用は1億円以上で、プールや設備も充実していることが分かりました。永遠の若大将と言われる加山雄三さんにふさわしい豪華なケアハウスのようですね。以上で老人ホームに入居、噂のある芸能人についての紹介を終わります。いかがでしたか？人間ならみんなぶち当たる壁である就活、かの大スターでも選択を間違うと大事になりかねません。皆さんも芸能人の就活を参考に人生の終わり方について考えてみてください。最後までご視聴していただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いいたします。それではまた。